詩篇第四巻、九十七編。主は王である。地は小踊りせよ。多くの島々は喜べ。雲と暗黒が主を囲み、木と裁きが御座のもといである。火は御前に先立ち、主の敵を囲んで焼き尽くす。主の稲妻は世界を照らし、地はそれを見ておののく。山々は主の御前に、牢のように溶ける。 全地の主の見前に。天は主の義を告げ、諸国の民はその栄光を見る。すべて偶像に仕える者、偽りの神々を誇る者は恥を見る。すべての神々を主にひれ伏せ。シオンは聞いて喜び、ユダの娘たちも小取りしました。主よ、あなたの裁きのゆえに。主よ、あなたこそ、全地の上におられる。 意図高き方、すべての神々を超えて高くあがめられています。主を愛する者たちよ、悪を憎め。主は主にある敬虔な者たちの魂を守り、悪者どもの手から彼らを救い出される。光は正しい者のためにまかれている。喜びは心のすぐな人のために。正しい者たち、 主にあって喜べ、その聖なる皆に感謝せよ。